夏休み昆虫観察日記。アリ。多くの昆虫は住所不定だ。セミもトンボもカブトムシもトノサマバッタもカミキリムシも特に決まった住所はない。だがアリには住所がある。ところ番地だってはっきりしている。郵便番号だって家と言われれば言うことができる。しかも土地付きである。クモやハチなども決まった住所があることはあるが、空中にあるせいか住所という印象が薄い。アリは昆虫でありながら土地付き住宅に住んでいるのだ。それもこれも他の昆虫が遊んでいるときに休みなく働いてきたせいなのだ。アリは日曜日何をしているのだろうか。ゴロ寝、散歩、ジョギングなどをしているのだろうか。しかしアリがゴロ寝をしているところを見た人はいない。散歩しているのを見た人もいない。アリはいつだって急いでいるし、働いているところしか見たことがない。ハエなんかは結構ひなたぼっこもするし、体の清掃をしながらくつろいでいる。アリがひなたぼっこをしているのを見た人がいるだろうか。アリたちが最大の美徳としているのは労働である。衣服も労働を旨として作られている。汚れの目立たない黒を選んでいるところはさすがだ。これがもし白だったら。土中の生活の多いアリは作業着の清掃に時を取られ、その分労働時間が減ることになる。そのあたりのことをきちんと考えているのである。全員揃いの労働着で、人によってユニフォームが違うということもない。その方が余計な無駄が省けるからだ。誰を見ても同じデザイン、同じ色。あれでよく相手を見分けられるものだと思うかもしれないが、彼らは見分けたりはしていない。見分けたところで何のメリットもない。相手がアリだと分かればそれでいいのだ。アリは礼儀も正しい。アリ同士出会うと立ち止まってきちんと挨拶をする。誰だか分からないのにきちんと挨拶をするところが偉い。夏の夕方、日が沈んで辺りが薄暗くなってからもまだ働いているアリをよく見かける。アリは残業も厭わないのだ。勤勉、寡黙、礼儀正しく貯蓄に励み、秩序を守り、階級を遵守する。領民、まさに領民である。イソップにもいろいろと可愛がられ、この世の春を謳歌してきた。今まではこれでよかった。思えば今まではアリの時代であった。だが世の中は時代とともに大きく変わる。今労働に対する価値観が大きく変わろうとしている。働きすぎは世界中の非難の的となっているのだ。労働時間の短縮は世界の趨勢である。そういう時代の流れの中にあって、労働一本で生きてきたアリはこの事実をどう受け止めているのであろうか。アリといえども世界の流れに逆らって生きていくことはできない。時代の流れを己の生活の中に取り入れていかざるを得ないのである。どう取り入れていったらいいのだろうか。とりあえずまず取り組まなければならないのは時短であろう。時短によって手に入れた時間をアリはどうやって過ごすつもりなのだろうか。とりあえずゴロ寝であろうか。週休2日制になったらアリはどうするつもりなのだろう。とりあえずキリギリスのところへ行って教えを請わなければならない。セミ。セミは少しいい気になっているところがある。増長しているのである。増長して大声でわめく。あんなに大きな声で鳴く昆虫が他にいるだろうか。コオロギもスズムシもキリギリスも草葉の陰で周囲を気にしながら控えめに鳴いている。聞いていて少しもうるさくないし、
思わずしんみりすることもある。深夜、商用に立った便所の片隅でコオロギがか細く鳴いていることがある。その声をじっと聞いていると、俺の人生はこれでよかったのだろうかと反省と悔恨の涙が頬を伝わることさえある。コオロギの声にはそのぐらいの力がある。しかるにセミはどうか、草場の陰どころか頭上であたり構わず大声で鳴き、じじじじっと飛び回り、雨粒さえついでに人間の頭に小便をかけたりする。傍若無人とはこのことである。あの鳴き声は何フォンに相当するのか知らないが、相当のボリュームがある。今のところセミは夏だけしか現れないからいいが、もし一年中飛び回って鳴かれたら大抵の人は怒り出すに違いない。都会の団地の主婦あたりからは当然苦情の電話が警察などに殺到し、警官は毎日セミ取りに出動しなければならなくなる。その声に多少の芸術性でもあれば救われるのだが、セミのメロディーは単調でうるさいだけだ。一生黙ったまま死んでいく昆虫もたくさんいるというのに、セミはなぜああもうるさく、ああも傍若無人に振り舞うのであろうか。古代ギリシャではセミは成虫として敬われていたのである。ホメロスさんなんかがいきなり土の中から生まれてくるところが崇高である。神と同じく血を持たないから高徳であるなどと提唱しておだてたもんだから、セミはいい気になってしまった。中国なんかでもセミは露を飲んで物を食べない、その姿は清らかで尊いなどと評判になって、セミはますます増長してしまった。日本でも高徳天皇の時にセミのマーク入りの冠を作って、これは至高であるということになったので、セミの野郎時代に拍車がかかった。それ以前のセミは今では誰も信じないであろうが、謙虚朴訥で有名であった。岩州引っ込み思案でも有名であった。今でもその頃の周壁を垣間見せることがある。鳴いてない時のセミは実に謙虚だ。なんだか照れくさそうにしている。照れ隠しにもぞもぞ動いたり、決まり悪そうにごそごそと人を避けたりしている。おだてられてからのセミは全くの自堕落になった。セミは腹部全体が楽器になっている。発音節から出た小さな音を腹部のホールで共鳴させ拡大させる。他の昆虫たちから見れば教会のパイプオルガンのようなものであろう。これだけの装置を有していながら奏でる音はミンミン一種である。カナカナ一種である。パイプオルガンがありながらハトポッポしか弾けないのと同じだ。しかも毎日毎日ああして繰り返し鳴いているのに、少しも上達が感じられない。もう一度初心に戻って精進の毎日を送ってほしい。カブトムシ。カブトムシは大物と言われている。まず鳴りが大きい。カブトムシはついこの間まで日本最大の昆虫と言われていた。1983年に沖縄でヤンバルテナガコガネというカブトムシより大きい昆虫が発見され、首位の座を譲ることになった。しかし我々が日常目にする昆虫の中では依然として最大である。押し出し態度も堂々としている。全身黒ずくめ、風貌もいかめしい。動きも大物らしく極めて応用だ。ふんぞり返ってめったなことでは驚かない。あたりを払う様はこうなりな遂げた感さえある。身辺に何か起こっても慌てず騒がず、大物らしくおっとり重厚に振る舞う。カブトムシを畳の上に置いてやると、いつまでたっても動かない。
大物の貫禄を見せてピクリとも動かない。30分ぐらい経ってようやく片足だけそろりと動かしたりする。これらのいかにも大物らしい行動は、すべて昇進を隠すための演技であるということは、いまだに人に知られていない。カブトムシは大変な昇進者なのである。のみより昇進であるということは、一部の昆虫たちにしか知られていない。人間でも体の大きい人に気の小さい人が多いことはよく知られている。小錦の心臓はノミの心臓と同じ大きさだと言われている。カブトムシはまさに昆虫界の小錦なのだ。カブトムシの目を見るとそのことがよくわかる。トンボと比較するとよくわかるが、体格の割に目が小さく、目に光がなく艶がない。いかにもおどおどした昇進者の目である。カブトムシは手で捕まえてもあまり抵抗しない。セミだと大声で鳴いて暴れて大騒ぎをするが、カブトムシは泣きもしなければ騒ぎもしない。黙って手足をもぞもぞと少し動かすだけだ。慌てず騒がず、いかにも大物風に振る舞っているように見えるが、実はそうではなく、驚いて腰を抜かしているだけなのだ。腰の抜けた様子がいかにも大物風に見えるということは、落語などでよく実証されている。畳の上に置くと30分ぐらい動かないのは、怖くて手足がすくんでいるせいなのだ。武士は3年に片方ということわざがある。武士という階級の威厳を維持するために考え出された教訓である。武士は笑ってはいけない。3年に一度、しかも片方だけ。こうすればたとえ昇進な武士でも威厳だけはなんとか保たれる。カブトムシ家の先祖代々の家訓にも同様のものがある。カブトムシは30分で片足というものだ。この家訓は見事に守られ、見事に成功した。気が小さくて行動に出られず、思い余っておどおどと片足を出しただけなのに、深い白の果ての重厚な決断と取ってもらえる。おでこに張り付いている長い角も実は邪魔なだけなのだ。歩いていて葉っぱや枝、いろんなものに突っかかるし、重いし、バランスを取るのも楽ではない。葉っぱや枝に突っかかりながら歩いているときに、たまたまそこを通りかかったカミキリムシを弾き飛ばしたことがあった。闘争心があるということになった。勇猛心もあるということになった。弾き飛ばし方が鮮やかで確かな技が感じられたということになった。角が人間の用いる鎧兜にたまたま似ていたことも幸いした。武将の面影があるということになった。カブトムシは自分の昇進が逆の効果があることを知った。おでこについている変なものが相手を威嚇することに役立つことを知った。知って利用するようになった。だが彼の昇進は飛ぶときにすべて現れる。飛ぶ直前まで飛ぶとは気取らせない用心深さ、隙を伺う狡猾さ、いざ飛ぶ段になったときの素早さ、飛んでいくときのドタバタした慌てふためきぶり。私はカブトムシのこの一部始終を見ていると、なぜか落選した時の大義士をいつも想像してしまうのである。キリギリス。キリギリスには何の罪もない。イソップに目をつけられたのが不幸の始まりだ。働き者のアリと対比させるためのスケープゴートとして選ばれてしまったのだ。ただ単に泣くということだけのために有罪にまで持っていかれてしまったのだ。キリギリスはいつものようにただ単に泣いていただけに過ぎない。そこに踏み込んできてバイオリンを弾いて面白おかしく遊んで贅沢に暮らしているという罪状を
強引にでっち上げられ引っ立てられてしまったのである。鳴く虫は他にもたくさんいる。スズムシも鳴くし、コオロギも鳴く。マツムシだって鳴くし、クツワムシも鳴く。イソップはなぜキリギリスを選んだのか。答えは簡単だ。イソップは派手に遊んでいるという印象が欲しかったのだ。マツムシもスズムシもコオロギも色は茶色だし、体は小さいし、なんとなく貧乏くさい。貧乏くさい連中を贅沢に暮らしているとしてしょっぴくわけにはいかない。キリギリスは体格もいいし、色も模様も派手だし、いかにも遊んでる風だし、ディスコが似合いそうだし、イケイケ風でもある。スケープゴートとしてはまさに適役だ。それにキリギリスはいかにも人の良さそうな顔をしている。顔に締まりがない。そこにつけ込まれた。顔が長く、目が上の方についていて、どことなく横浜の駒田選手に似ている。駒田選手につけ込むのはわけはない。イソップは2500年前の人である。キリギリスは実に2500年もの間無実の罪を着せられてきたのだ。ただしこの冤罪には一つだけ救いがある。この冤罪話はキリギリスには少しも伝わっていない。キリギリスは人間にそんな風に思われていることを全然知らない。したがってキリギリスの人生にこの冤罪は何の影響も与えていないのである。キリギリスは昆虫仲間ではむしろ芸術家としての名が高い。誰でも知っているようにキリギリスはスイッチョと鳴く。スイッチョと鳴いてしばらく間を置いてまたスイッチョと鳴く。決して連続してスイッチョスイッチョとは鳴かない。スズムシマツムシは間を置かない。スズムシは絶え間なくリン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 と鳴くし、マツムシも連続してチンチロリンチンチロリンと鳴く。キリギリスはなぜ間を置くのか。キリギリスはこの間の間に次の手を考えているのである。碁や将棋を打つ指す人のように次はどう鳴こうかと考えを巡らしているのである。とりあえずスイッチョと鳴いた後じっと考え込む。ホイッチョも悪くないし、チョイスという手だってある。いっそホイッスはどうか。考えあぐねているうちに時間が経ってしまう。そこでキリギリスはとりあえずスイッチョと鳴いておく。スイッチョは無難だし世間の通りも良い。そしてまた考える。チョンギースという手もあるが、これは少し冒険が過ぎるのではないか。迷っているうちにまた時間が経ってしまう。そこでとりあえずスイッチョと鳴いておく。毎回毎回スイッチョスイッチョばかりでは飽きられるのではないか。キリギリスは焦る。スイッチョとホイッチョとチョンギースをミックスしてチョンホイッチョギースで言ってみるか。悪くはないが少し長すぎる。考えているうちにまた時間が経つ。そこでとりあえずスイッチョと鳴いておく。キリギリスは死ぬ時になって考える。いろいろ模索したり迷ったりしたけど、結果としてはスイッチョとしか鳴かなかったわけだな。